助けに来てくれたのか。ありがとう。長いことワイナリーで勤めてきたが、ヒルチャールの強盗に会うのは初めてだよ。もう少し来るのが遅れていたらどうなっていたことやら。安心しろ、ヒルチャールなんかにこいつは負けやしないから。よかった。この運搬用の熱気球の護衛はお前たちに任せた。ヒルチャールの相手だけに集中するなよ。荷物の安全が最優先だ。何かあったら俺もお前も支払えるような額じゃないからな。それじゃあ頼んだ。俺はこの。
ありがとう。もう半ば諦めてたんだ。お前がいてくれて助かったよ。ワイナリーの人たちにお前の評判を広めとくよ。よし、全部の依頼が無事完了したな。ジンの仕事って大変だ。ジンは体調良くなったかな。教会に見舞いに行ってみようぜ。バーバラ、戻ってきたぞ。お帰りなさい。お疲れ様。ジンももう意識を取り戻したから安心して。まだ体調は万全じゃないけど。本当か？よかったな。ジンに会っても大丈夫か？実は今大聖堂を出て行ったばかりなの。もう少し休んでって言ったのに、ジンがもう大丈夫だって言って聞かなくて、多分またバネッサ様のところに行ったんだと思う。バネッサ様のところ？大英雄バネッサ様を象徴する風たちの地にあるあの木のことだよ。ジンは何か迷いを感じた時いつもそこに行くから。そんなことまで知ってるなんて。バーバ、それはジンがここを出る時にそう言ってただけだから。私も心配なんだけど、仕事がまだ終わってないから。わかった、ジンのことはオイラたちに任せろ。ありがとう、それなら安心できるよ。あなたたちに、そしてジンに、風神のご加護があらんことを。バネッサ様、モンドを見守るあなた様の目がいつまでも澄んでいますように。世界は、そして私は、あなた様の期待した通り強くなれたのであろうか。ジン、体は大丈夫なのか？ああ、もう平気だ。君たちがここに来るとは思わなかった。気遣いに感謝する。本当か？さっきジンの後ろ姿を見た時疲れてるように見えたぞ。少し無理しすぎじゃないか？ああ、君たちのその気持ちだけで十分に元気が湧いてくるよ。しかしこの程度のことを一人で片付けられないとは。私ではバネッサ様のようにモンドを守れないだろうな。ジンはバネッサにすごく憧れてるんだな。ああ、最初の騎士団団長であるバネッサ様は強くてお優しい方だ。私はその歩みをずっと追いかけてきた。志賀騎士の勇猛さをもってして旧貴族の支配を撤廃し、ダンディライオン騎士としてセピロス騎士団を作り上げ、モンドを守ってきた。ダンディライオン騎士ってジンのことじゃないのか？ダンディライオン騎士も志賀騎士も歴代の騎士団が継承してきた称号だ。へえ、そうなのか。じゃあ今のジンは優しいダンディライオン騎士であり強い志賀騎士でもあるんだな。バネッサ様の称号を継承できたのはとても光栄なことだが、私にとってそれは責任を意味する。何せその名を名乗るには強さが必要だから。そうだな。そこにいるのは誰だ？やはり気づかれたか。弱っている騎士団長を倒すチャンスだったというのに、まさか邪魔者が入るとは。ジンが不調だって話、奴らに漏れてたのか？こんなタイミングを狙ってくるなんて卑怯だぞ。ダンディライオン騎士の名にかけてこのような卑劣な奇襲に屈しはしない。気を逃したし、
こちらは撤退させてもらおう。待て、追うぞ。うち、やっぱりダメだ、私は行かなくては。また無理してるな。安心しろ、オイラたちがとっちめてきてやる。いや、君たちを信頼していないわけではないんだ。ただ目の前の敵を置いて逃げるのは職責を果たさぬことと同じだから。ならオイラたちも一緒に行く。それでいいだろ。理解してくれてありがとう。あ、お願いしよう。怪我はないか？私のせいで仲間が傷つくなど、この先は私一人で行く。これくらいへっちゃらだ。それに今のジンの体じゃ旅人も。そうか、すまない。しかしまずはこのタンポポの風で傷を癒すのが先だ。おう、頼む。Yeah!
どうだ、一箇所でも残っていれば煉獄の炎がまた燃え出す。風の神、我らを導きたまえ。いい加減にしてほしいものだ。ここまで来たら、このわしが直々に相手してやろう。この程度の傷。だいぶ本調子に戻ってきたな。バーバラのおかげだ。おお、無事ならよかった。そろそろモンドに戻って休もうぜ。あ、バーバラに謝らないといけない。怒ってなければいいが。団長、やっと帰ってきてくれました。風神のご加護があらんこと。スワン、待っていてくれたのか。まさか何かトラブルでも。ああ、いえ、酒場のエンジェルズシアの方で。大したことではないのですが。ああ、いや、大したことではないんです。なんと言ったら、
とにかく行けばわかると思います。ん？スワンがそう言うなら今の私でもきっと大丈夫だろう。これ問題ない。少し体を動かしたらだいぶ良くなった。よかった、ありがとうございます。そう言ってくれなかったらどうしようかと。終わった、世も末だ。スワンみたいな真面目なやつまでジンで仕事を丸投げするなんて。まあまあ、スワンも焦っているようだし、とにかく行ってみよう。新鮮なフルーツはクオン果物屋。遠回りして酒を買いに行っても気づかれないだろう。これはみんながジンさんのために用意した慰労パーティーですよ。慰労パーティー。ジンが倒れたって聞いてみんな心配したんだよ。ジンさんいつも一人でたくさん仕事を抱えて大変だから。せっかくつかの間の休息を得られたんだ。パーティーでもして思い切り羽を伸ばしてもらった方がいいと思ってな。いっつも仕事に没頭している代理団長はこんな機会でもないと参加してもらえないだろうし。ジンさん？みんな、ジンさんもしかして照れてるんですか？こんなジンさん初めて見ました。ジンだって仕事の時以外は普通の女の子だからね。少し感極まっただけだ。本当にありがとう。ジンさんが普段みんなにしてくれていることに比べたら大したことありませんよ。しかしまだ仕事が。心配するな、安心して楽しめるよう。ジンがいないうちに依頼を一つ残さず片付けておいた。本当か？食材の輸送の件もか？普段の見回りとそう変わりません。たかがヒルチャールです。すぐ終わりましたよ。酒税の件も？毎日図書館にいる私にとって書類の処理なんて朝飯前よ。じゃあマーガレットさんの猫の件は？猫探しまで覚えてるのか。リトルプリンスは旅人が捕まえてくれたよ。ついでに僕の保守鉄の弦も返してもらった。だから今日は仕事のことを忘れなさい。せっかくのお休みを満喫しましょう。みんなと共に仕事ができて私は幸せだ。風神の導きに感謝する。そういえばパーティーの用意も大変だっただろう。みんな時間は大丈夫だったのか？実はな、主催者は旅人だったんだぜ。酒も食材も旅人が用意してくれてな。料理もこの少年が作ってくれたんだ。だからその怪訝な顔も謙虚な振りもしなくていいぜ。もちろんディルックの旦那のおかげでもある。店の貸し切りは高いからな。君たち騎士団のイベントに参加する気はなかったんだがな。でもまあモンドの一般市民としてジンの努力には感謝している。ディルック先輩。はいはい、もうジン団長を囲むのはやめて。休ませてあげるんでしょ。そうだね。じゃあパーティースタート。みんな楽しそうだな。オイラたちもパーティーを楽しもうぜ。みんなとおしゃべりだ。そういえばさっきジンが一人で2階に上がっていったみたいだぞ。今日の食
主役のことも忘れるなよ。ああ、君たちか。なあ、ちょっと外の空気を吸いに来ただけだ。ジン、なんか思い詰めてるみたいだな。旅人、もう一度礼を言う。たとえそうだとしても、みんなと一緒にいると不思議と元気になれる。それに気づいたことが一つあるんだ。なんだ？志賀騎士よりもやはりダンディライオン騎士の方が私に合っている。志賀騎士はバネッサ様がモンドのために戦った過去の栄誉を意味するが、セピロス騎士団を作った後のダンディライオン騎士は彼女が望んだ騎士団の未来を意味したものだ。あ、天の上から、そしてすぐ隣を吹く優しき風からも、きっと風の導くままに自由の風が進むべき道を導いてくれる。今後も我々と共にあってくれ、旅人。暁ワイナリーのダンディライオン酒、絶対飲んで損しないよ。